やばい、遅くなってしまった。すいません、こんにちは。あ、え、なにこれ、初見っていうのが出るようになったの、すごい。こんにちは。あ、遠い。今日距離感を感じる。こうやってやってたの。ここで。あ、初めて鏡越し。なんかね、打ち壁にするとか、あ、何このお城。なんか変な感じだよね。こうやっていいか。普段こうやって一人でさ、こうやって iPad に向かって喋ってるって思った。不思議な感じ。あ、このさ、お城、お城？ありがとうございます。な、ほら、変だよね。やっぱさ、こうやってさ、こうやって、こうやってさ、客観的に見ると面白くない？こうやって、あー、どうもーみたいなさ、なんかこうやってやっててさ、で、なんか、面白い。じゃあ近くに宿ろうかな。近くに映った、映ったかな。近くに寄るね。じゃあトイ、あれコメントが見えない。あー、落ちちゃう。ん、どうだったらいい？元気ですか？皆さん、皆さん大丈夫ですか？大丈夫ですか？皆さん元気ですか？なんか変？お、めっちゃ元気だって。よかった、元気だよ、よかった。私最近花粉症気味っぽくて、くしゃみが止まらないんです。どうなってんだろうこれ。そう、くしゃみが止まらないの最近。本当にもうここ1週間ぐらいくしゃみが止まんなくって、打ち亀にしようか。あれ、どうやって打ち亀にするの。花粉症、もう本当にやだやだ、認めないけど、認めないけどね、花粉症がほん、なんかもうくしゃみが止まんないの最近。そう、認めないですよ、認めないよ花粉症なんて。で、あと目がかゆくってね、もう目がね、ちょっと腫れぼったくなっちゃったの、目かきすぎて。そう、目がかゆくて、で、くしゃみが出て、もう目がほんとにかゆいの。あ、おぎゆか不足半端ない。そうですね、もう、しばらくですもんね。花粉症かな、これって。もう目がかゆくって、今もメイクしてるから描けないんだけど、目がめちゃめちゃかゆくって、で、くしゃみも出るの。これって突然来るやつかな、花粉症って。うちの家族みんな花粉症でも。あ、ベレー帽、あ、そう、ベレー帽なんですよ今日は。なんかね、ベレー帽、なんかベレー帽をいただいてね。そう、なので目赤い。そう、目ちょっとね、ちょっと今日朝起きてからずっと目こうやって描いちゃってた。花粉症の顔になってる。あ、待って、それ言われた、私花粉症の顔になってるよって。
最近は何をして過ごしてますか皆さん。東京都の方とか気をつけてください。なんかね、コロナウイルスがすごく流行ってるので、マスクをちゃんとつけて、外出はなるべく控えて、109お休み。え、そうなの。それはマスクのストックが切れそう。え、私ももうあとね、もう20、そうないかな、もうあんまないかもしれない。あ、欅坂スタジオ以降何にもしてない。あ、そっか、もうここ最近ですもんね。もうここ最近より注意報みたいな出てるのが、だから本当に皆さん気をつけてお過ごしください。埼玉は桜満開。そう、うちのね、実家の近くもね、桜結構咲いてたんですよね。除菌グッズ持ち歩いてる。あ、あのね、アルコールのやつはある。あー、目がかゆい、目がかゆい、目がかゆい、目もかゆいし、くしゃみも出そう、くしゃみが出そう。もう顔が花粉症みたい。私帰ったらダメだよ。そう、もう花粉症は認めたくないけど、認めよう。初心者だね。あ、花粉症の初心者ってこと。そう、鼻水と目が止まらない。あ、西村奈々子が顔で判定できる。あれさ、なんなの、あの花粉症かどうかをね、顔を見て判断できるらしくて、西村奈々子。あ、この人は花粉症、この人は花粉症じゃないとか。何のその特技、当たるのかな。でも私はまだ花粉症とかこういうのになってない、この花粉症みたいな症状になってない時、ゆかちゃんは花粉症じゃないと思うって当てられたの。だからね、あるんだと思う。やっぱ分かる人は分かるんだろう、超能力っぽい。皆さんお家で何して過ごしてますか。私はね、この間つい最近スイッチをゲットしたので、で動物の森をね、中井梨花ちゃんとねこの間会って、でなんか動物の森をね、絶対やんない、絶対ハマんないからって言ってたの。でもすごいハマってるので、なんか梨花ちゃんとお店でね待ち合わせしてて、でえ、どこにいんだろうって思って、電話しても出なくて、えどこにいんのって電話しようと思っても出なくって、なんで電話出ないんだろうって思って、なんかご飯食べてんのかなって思って、でも絶対携帯触ってるでしょって思ったの。でも出ないから一生懸命自力で探してたの。そしたらずっとね、めちゃめちゃ集中しながらピンクの着た服を着た人がこうやって前かがみになってずっとこうやってやってんの。え、これはと思ったら、中井梨花さんがねずっと動物の森やってた。そう、
携帯すら放置してずっと動物の森こうやって楽しそうお店でやってたの。そうだから、あ、やっぱみんなハマってるんだねって思って、ですごい力説されて、めちゃめちゃ楽しい、やってやって楽しいから楽しいから、でみんなやってるよって言って、これは仲間にちょっと入んないとなって思って、私もねスイッチと動物の森をゲットしたんですよ。島の名前をね何にしようかなって思ったんですよ。思いつかなくて、なのでなんか小三郎島にしちゃった小三郎島にしちゃった。そう、みんな思いつくのかなって思って、そしたらもうゆかには小三郎しかないって思って、もう小三郎島にしました。アンジャッシュ小島にしたよ。何それそうね、今日は三郎の日。そう、リカちゃんとね、何の島がいいかなって相談したの。そしたらなんかね、あの相談したのが間違いだった的な回答が来たんだよね。なんだっけ、なんて言われたんだったかな、やっぱなんだったかな、多分これ相談する人間違えました、ごめんなさいって中井さんに言ったんだよな。なんだっけな、なんだか、なんて帰ってきたんだったっけな、なんかね、変な、なんか面白いのが来て、そう、あ、そう、キワキワ島は、あ、そうそうそう、リカちゃんキワキワだね。もうね、なんか、でもなんか私ね、その動物の森をね、ゲットしたんですよ。スイッチ動物の森をやるために買ったんですけど、なんとスプラトゥーンにも手を出してしまいまして、今は動物の森よりももうスプラトゥーンばっかりやっちゃってますね。もう難しいよ、すっごい難しいけど、でも動物の森よりもスプラトゥーンをやってしまっている。今日も朝の5時くらいまでやってしまってたの、やばい。もう昨日もあのママとねお昼ランチ行ったんですけど、そうランチに行く時も朝起きてすぐにそのゲームやってて、で行くよ、ね行かないの、行くよって言って、あ行く行く、もう行くからって言って、早く行くよって言われて、行く、もうあと1回戦やったら終わるからってね、えまだって、もうごめん、もうあと1回戦ねえ、ほんと行かないの、もう行くから行くからとか言ってて、ずーっとそうやって怒られるくらいにやってた。もうほんとにあのねダメだ。で昨日も小三郎と遊んでて、でも夜は小三郎と遊ぶよりもゲームに夢中になっちゃって、パパに「小三郎と遊ばないの？かわいそうに」って言われて、一日2時間までにしなさいだって、はあ、で今日も家出るまでずっとスプラトゥーンやってたな。だから動物の森なんて私もあれだよ、あの全然できないもん、なんか DIY して、でなんかあのあれおうち、あの
あれ、フータ、フクロウの人、博物館を作ろうみたいな、博物館を作るみたいなところまで行って、でその後何したらいいか分からなくって、だからその後は手つけてない、まだなんか何したらいいか分かんなくって、そう、でもなんかね、やっぱり楽しい、スプラトゥーンって楽しい、もうすっごい難しいけどめちゃめちゃ楽しい。でもあれってオンラインだから Wi-Fi 環境がないとできないじゃないですか。だから外ではできないんですよ。だから外では移動中とか外では動物の森をやってる。スプラトゥーンの鬼ごっこ、ゆかちゃん僕のこと思う、飽きたのかな、バイコシャ、飽きてないよ、かわいいんだよ、もう待って、ちかさんから今ゆかショールーム配信してますねってきた。ちかさん見てるのかな、ちかさん見てないよね。ゆかの大好きな山根ちかさんっていうね、同じ事務所の先輩がいるんです。あーすいません、あそうなん、あすいません、あです、ちょっと待ってて、あこれですか、あこれ、あすいません、どうぞ、はい、すいません、あお疲れ様です、すいません、ありがとうございました、すいません、ちょっとごめんなさいね、すみません、そうこれこれちょっとくださいって言って、なんかパーテーションを出して、何の話してたっけ、あれ何の話してたっけ、あ、ちかさんね、はいはいはい、そう山根ちかさんっていう、あの私を応援してくださる方はきっとほとんどの方がしていらっしゃると思うんですけど、ちかさん同じ事務所の先輩なんですけど、この間気づいたら4時間くらいお話ししてたの、もう4時間くらいずっと語ってたんですよ、うん、4時間私たち JK みたいですねとか言いながら4時間、そうカフェとかで話してるの、そうそうカフェ、カフェスタバ、そうもうね、あの気づいたら4時間、あっという間、でもさなかなかそんな相手っていないじゃないですか、気づいたら4時間も語ってたっていう相手なんてそうそうなかなかできるものじゃないじゃないですか多分。でしかもちかさんとすごく今みたいにここまで仲良くなれたのって、去年の夏過ぎくらいからなんですよ。でなんか気づいたらこんなにもなんかいつも近くにいてくれて、なんかあったらすぐに「ゆか大丈夫か?」っていう連絡をくれたりとか、でゆか元気って、でなんかもし元気なかったらご飯行こうとか会おうとかもうすぐに言ってくれて、でちょっとたまにこう気分が落ちちゃったなーっていう時に連絡すると、うん会おう、いつ空いてるのとか、もうなんかもうお姉ちゃんっていうか、なんか先輩っていうかもうお姉ちゃんみたいな方なんですよ。で何にもちかさんにはもう隠し事も一切せず、何でも全部ちゃんとお話できる存在なんです。でやっぱりこの人生の中でそんな人と出会えるってなんかありそうで
なかなかねないことじゃないですかね。まして先輩とかってすごくやっぱ気を使ってしまうような存在だとは思ってたんですけど、ちょっとでもちかさんはいい意味で気を使わずに全部をパーってさらけ出せるような人なのでね、優しすぎる。そうなんですよ。そうだからちかさんはもう私の人生においてねとても大事な人物となっています。そうちかさんガッテン出ていますね。ちか、うん、さんから料理なろう。もう上手なの料理が。もう料理もできて可愛くて美人で優しくて面白くて天然で素でめちゃめちゃいい人で、もうそんな人になりたいです。本当にうちの荻野ゆかがお世話になってますと挨拶してみたい。もうねすごくいい人なんです。本当に皆さんにもたくさんちかさんとお話ししてほしい。あ、くしゃみが出そう。くしゃみが出そうでずっと鼻がむずむずしてる。ゆかちゃん前髪の感じ変わった。眉毛がチラチラして、あなんかねちょっと薄くされてしまって前髪がちょっと薄くされてしまった前髪。花粉症の皆さんってこんなにも辛かったんですね。お兄ちゃんが花粉症の薬持って音とかがいっぱいあるからもらおうと思います。リカちゃんとみやびちゃんとご飯行った時の話聞かせて。あ、そう、リカちゃんとご飯じゃなくて違う、リカちゃんとちょっと お散歩してたんですね。で夜にいいのみやびちゃんと3人でご飯に行って、そしたらなんか焼肉岩に行ったんですよ。新大久保かなにある焼肉岩に行って、あ、花粉症って認めた。もう認めます。そしたらなんか突然ね、なんかハッピーバースデートゥーユーって言って、内田真由美さんのお母さんがパーンってドア入ってきてくださって、お肉でバラを作ってくれて、プレートの上にでハッピーバースデー21歳って書かれたものが突然来て、と思って、もう1ヶ月もねお誕生日前だし、そんなこと思ってもないじゃないですか。だからねもうなんか嬉しかったです。美味しかったです。私ね焼肉岩の生チョコアイスが好きなんですよね。肉じゃないんか。じゃあお肉も美味しいけど、デザートがね、私ご飯屋さんってデザートが好きなんです。そう、ご飯屋さんはデザートが好きで、ご飯屋さんとご飯屋さん行ったら必ずデザートを最初に見ます。お寿司屋さんもチャームしてそうなんですよ。ゆうかちゃんこんにちは。めっちゃ可愛いすぎるで、あ、関西弁いいね。なんか方言っていいな。回転寿司でデザート目当ての人、あ、うん、回転寿司行ったら絶対チョコレートケーキ2個は頼んでます。ワイヤでワイヤでって何。あー、くしゃみが出そうで出ないの。ずっとくしゃみ出そうな顔してない私。目もかゆいの。目もかゆい。埼
玉独特な方言ないですね。埼玉ないんじゃないかな。多分ない。可愛いくしゃみだよね。あ、可愛いくしゃみできない。早くしゃらん。私お牛化症にかかりました。なんだお牛化症って。おパパ元気。元気だよパパ。パパが一番草ぶように出れてる。今日の服はどこの、これどこの服なの、わかんない。どこだろうこれどこだろう。かぶりない。埼玉はダンベ。え、初めて聞いた。ダンベって。おー、やっぱ方言って面白いですね。なんか暗いね。自分で証明。私のね、今の待ち受け画面は見えるかな。あー、見えないな。これです。見える？マック食べない、お菓子食べないって小三郎が言ってくれてるやつ。もうね、私気づいたらマック食べちゃって、気づいたらお菓子ばっか食べちゃうから。だから保社が言ってくれたら食べないかなって思って、これにしたでも本当にこれ見たら、あ、なんか頑張ろうって思えんの、小三郎のために。いうか小三郎何が好きって、この肉球が好きなのね。どうしても食べちゃうんですよね。マックはご褒美感覚にしようって思って。そう、マックってやっぱ値段も、値段的にもやっぱすごい食べや、あの、手に入りやすい、も食べやすいで、身近にある存在じゃないですか。でもなんかそれをね、ご褒美感覚にしないとダメだなって思って、だからこそいっぱい食べ過ぎちゃうってとこもあるから。そう、あ、劇場ガールのマック もう最高です。それもう最高。劇場公演終わった後に、あの、近くにマックあるじゃないですか、それ食べるの最高に幸せです。ちゃんとしたご飯食べないとね。そうなの。ビッグマック好き。え、3年くらいマック行ってないの。え、それはすごいよ。私中1くらいで食べちゃってたもん、マック。いっぱいメールちょうだい。そう、モバイルメールもいっぱい送りたいけどさ、書く内容がなくて、普段これといって濃い生活をしてるわけでもないからね。なんか公演とかそのお仕事とかだったらそのこと書けるんですけど、特に今あれだから、なんかもうダラーンとした内容になってしまうんですよね。何がどうしたらいいんだろう。毎日同じような感じになっちゃうからさ、それもつまんないかなと思うけど。毎日だから、毎日濃い生活をしたい。スプラトゥーンのメールでもいいよ。あ、それはコシャと遊んだ話？
変身するネタもなくて、ああくしゃみ出そう、くしゃみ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 、それだ、くしゃみ、わーくしゃみが出ない、ちょっと待って、ずっとくしゃみしそうな顔をしてるでしょ私。出ない、くしゃみが。今日は何時までするの？一応ね、なんか1時間半できるようになったので、そう1時間半できるようになったんですけど、4時ちょっとくらいまでかな、4時ちょっと過ぎくらいまでかな。まだジム通ってる、通ってます、ジム通ってる、そう TGC のために行って思って通ったんですけど、でもなんかそれ以降も絶対身につくものがあると思って継続してます。インスタで質問箱をやってほしい。あああれね、 NGT メンバーがね結構みんなあのインスタの質問箱やってるんですよ。だから、ね、私もやろうと思って最近すごいやっちゃってる。でもあれってやっぱ通知いく、通知取ってくれる方にはうるさいのかなって思って、どうなんだろうって思って、お腹すいた、マック食べたい、マック食べたい、そんな時は待ち受けを見るで、猫三郎分かったって言って、って言ってマック食べたい感情を抑えてます。自撮り写真かっこ全身を投稿するスタイル維持のために。なるほどね。でもさ写真も撮らないんだよね、もう全然なんか写真を撮るほどのもあれをしてなくて、それこそ本当にな、んかないかな、私ねベレー帽あんま被らないんですよ。ただなんかプレゼントでベレー帽をいただいて、なんか被ってみたいなって思って、でもちょっと何が正解か分かんないんですよベレー帽って。何が正解なんですかね、どう被るのが正解か分からなくて、あー待って、くしゃみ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 、うーん悔しい、くしゃみが出ない、あ正解、うーん出ない、ベレー帽って何が似合うんだろうか分かんなくて、さっき適当にここ横で三つ編みしてたんですよ。でもなんかこれで正解なのかな、ベレー帽って。昔二つ結びにベレー帽、あよく覚えてるね、すごい、そうやってました、こっちまで鼻がムズムズ、そのくらいの被り方がいい、あ本当？じゃあこれでいいか、これでいいか、あのねエクステでね髪の毛を少し長くしたんですよ、あんまわかんないけど、あんまわかんないね、そうなんです、確かにおかっぱはベレー帽のイメージだったな、
もう一個。くしゃみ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 、まあ出ない、くしゃみ。あー、なんなのこれ、なになにこれ、どうしたらいいの私って、このくしゃみ、ここに残ってるくしゃみをどうしたらいいの私は。出したいんだけど、くしゃみを、でも、ああ、ここに残ってるの、くしゃみ。ああ。ダメだ。やっぱ本当だ、花粉症の顔してる、私。ごちゃごちゃしたらそりゃプシュって出ちゃうよ。こよりってさ、見栄え的にどうなの？でもちょっと出し、ちょっとやってみよう。あ、ダメだ、これすぐ出そう、すぐ出る気がする。ダメダメダメ、これすぐ出る気がする。一回ちょっと鼻に刺しただけで分かった、これはすぐに出るって。ちょっと出し、ちょっと入れただけで分かった今。待って、くしゃみが出すぐで涙が出てきた、ほら。くしゃみが出そうで鼻がかゆくて涙が出てきた。花粉ってつらい。くしゃみ出そう。すっきり。涙が出てきた。やっと出た、やっと出た、くしゃみ。やだ、本当に。おめでとうって何？もうやばい、本当につらい、本当につらい、くしゃみ。涙出たもん、くしゃみが出なくて。これで花粉症の皆さんとの仲間です。一緒に乗り越えましょう。あ、こっちもすっきりしました。わー、アクションって言うんだね。ゆかちゃんがくしゃみ食べた記念に、あ、くしゃみ食べたじゃん、くしゃみ出た記念にケーキ食べ。鼻水は出るの、くしゃみが出そうで出ない時って鼻水出ますよね。左鼻だけ、左の鼻だけなんです、くしゃみが出そうなの。花粉は左だけです。花粉症は左側だけ。でも鼻がかゆい時とかゆくない時があるんです。やっぱ何のアレルギーなんだろう、調べた方がいいかな。マネキンチャレンジやってってこの方からずっとコメント来るんだけど、マネキンチャレンジって何？止まるの？ん？何？止まればいいの？え？マネキンチャレンジって何？何？どうやってやるの？何すればいい？教えてください。マネキンチャレンジやってって。
コメントくれた方何何何マネキンチャレンジって何。あーなるほどね、突然こうやって、あー面白いよ。あーそう、私最近くしゃみが止まらなくてさ、最近花粉症かなって思い出して、でもなんかもう花粉症で認めたくないけどもさーとか、そういうのわかんない、どういうのですかね、わかんない、普通のショールームの不具合みたいな感じになっちゃった。電波は確かに、上越新幹線でね、帰り際越後湯沢に入る時の今のショールームでしたね、完全に。Wi-Fi 悪い？時々止まるんだけど。マネキンチャレンジやっててめちゃめちゃコメントしてくれた人がコメントくれなくなっちゃったんだけども、どういうこと。おーい、ほこみり、ほこりでくしゃみ出るんだ。あ、上越新幹線もトンネルの中で携帯使えるようになる。え、本当？カラオケしたい。どうやってやるの？やっぱ機械音痴だ。あれついてない。ダメ、待って、私本当に機械音痴なのかもしれない。あー、おーい、おーい、あー、え、鼻かゆい。え、あー、あー諦めます。諦めました。ちくしょう、悔しいな。どうやってやるんだあれは。 NGT の歌を歌いたかった。もう一回やるから、ごめんなさい、顔にから出ちゃって。おーい、おーい、あー、けど待って、ハイスが止まらない。あれマイク、あ、どうやってやるの。あ、うん、うん、うん、え、どうやってやるのこれ。うん、え、じゃあマイク、あー、ダメだ、わかんない、どうやってやるのこれ。あ、鼻水が出る。これどうですか皆さん、やっぱエコーかかりすぎですよねこれ。あ、え、なんでなんでこんな帰ってくるの。
あれ、あー大丈夫かな、これで鼻水のマイク、うん、あ、あー分かった、こっちのマイクがオンになってんのかな、うん、あ、なってない、よし鼻水、そう、もう鼻水花粉で、あれどうやって、もう、あ、どうやって音入れんの、あ、何がいいかな、 NG って言おうって言うとの歌、あ、お腹鳴った、うん、あ、花粉症だと声出ない気が、あ、そうなんですね、そうだよね、今もちょっとそうだよね、花粉、うん、花粉つらい、世界の人が多いですね、世界の人が好きなんですか皆さんは、あ、鼻水が出る、音大きいかな、やばいやばい、音大きいかな、やめて、やめて、音大きいかな、聞こえない、嘘、流れる流れる、えイエイイエイイエイオーイエイイエイオーイエイイエイゴーウーオーウーオーこれ OK かな、あ待って、え、これカラオケってこんなんだっけ、どうだったっけ、声が出ない、しくそうだ、誰かのため何かしたい、思ったのは愛の、あ、ダメだ、あのダメだ、世界の出た、いろい
読まれんな。無理すると喉痛める。全然無理してないです。無理しない程度に出すから。あ、ボーカルアシストって何？あ、リコの声じゃない。歌われた。ここから地平の彼方に目を留めた。ええ誰かが泣いてはいないか。なので僕は日差しがこのまま続けばいいけれど、晴れていてほしい、澄み切ってほしい、流されて何もない空を、美しい空を、青空を僕は信じる。他のに振り付けはできない。予期せぬ嵐が来たって、あなたは絶望をなんかしてはいけない。私がアシストしてるんだからな。見上げててほしい、この空を立ち直ってゆく。太陽は昇り、そしてまた沈み、永遠に光輝く。遠くまで愛を伝えよう。たった一つだけの真実、全てを真っ暗にしてからみんなでやり直そうぜ。皆さん元気ですか？最近はあまり会える機会が少なくなってしまいましたが、次お会いできるまで元気に健康に過ごしてください。あ、世界はどこまで青空なんだろう。ここはな果てまで、まさおう。
ないでほしい、幸せになってほしいんだ。嘘のない空を、限りない空を、駆け巡る鳥が希望だ。私は叫び続けよう。争うことない世界へ、青空を僕は祈ろう。それでは最後、上手でしたな、シストさん。あ、鼻が詰まってる。あと5分くらいで終わろうかな。春ですね。もう最後、最後だよ。もう春です。花大丈夫、大丈夫。春です。決めたー。はい、せーの、はい、はい、あー、風が止んでしまった日はなぜか走りたくなるんだ。僕がどこか低いか、地球が回らなくなるよ。校舎の窓に反射した空の雲は止まってる。自分の方が動かなきゃ、欲しいものは手に入らない。君はずっと変わらないまま、クラスメイトの一人で。低いよね、黒田。でないけど、そんなに親しいわけでもない。誰にも相談できずに、遠くから思ってるのに。一年過ぎても全然僕たちの距離は埋まらない。え、低いよ。聞こえないか、来るのだろう。だってね、不思議じゃないか。木枯らしに凍えてたのに、ある日突然気づくんだ。こっからがずっと変だよね。あの日がいくつか芽吹いていることに、そういう感じでやってこないかな。僕たちの春。すごい高低差が。風はやがて吹き始めて、何か思い出したように、裏の懐かしい贅沢 MV 揺れてる。地球は回っているから、あー懐かしい。君を何度も好き、懐かしい MV。 何度も切なくなるんだ、言葉にしないよ。できるなら知っておきたいよ。何にも気づかないなんて、もったいないかもしれないし、そうずっと待ってるだけじゃ。あ、寝ない。迎えに行って僕が連れてこようか。遅すぎる春、制服の肩に、あ、違う、
桜の花びらが乗っていたんだ。あ、蹴ったこれ、ゴミ箱をね、リカと一緒に蹴ったの、パーンで。裏どこ、あー、懐かしい。私走り方やばい、入れたな、これひねばった。始まるのだろう、いつの間にか好きになってる。どういうきっかけかなんていつだって思えていないし。あー、やだー、みんなミスカの MV です。僕らはいつも満開だよ。春はいつ頃来るのだろう、できるなら知っておきたいよ。何にも気づかないなんてもったいないかもしれないし、そうずっと待ってるだけじゃ高いしまうよ。歌いに行って僕ら連れてこようか。あー懐かしい、春一番だ。なんかもらっても何かなんとかってゆきりんさんが言って、みんなでやったねって言って、懐かしい。え、ひなたの最後のさ、これ何、これひなたの最後の、あ、懐かしいな、なんか、あ、うんうん、ひなたのね、突然のね、最後のやつ何なんだろう。かわいい。あ、わ、あ、あ、懐かしい。あ、な、に、富山弁では意味が違うのよ、だし。やっちゃが変わって大体あっちゃになっただけ、思わせぶりでごめん。恋は誤解、なんとか誤解、早とちり。そう、これ1時間半までね、できるんですよね。ラリララララ大体やっちゃう、桜木町、私歌ったことないかも、カラオケで。すごい、ちょっと一番だけやって終わりにしよう。中井理香で大体やっちゃう、桜木町。わー、これ何枚目のシングルだっけ。セカンドシングルですね、これ。MV、私以外無視しなさい、いい女は他にはいないでしょう。何も言わずついておいで、信じてれば思いしないわ。愛してと聞かれたら当たり前と拗ねたふり、この気持ちなんてどうでもいい。あなたと一緒にいたいってなんとなくそんな気がした。これから先もわからないけど、今夜は抱いてやっちゃう桜木町。ここは私が踊ってあげる、だらね、抱いてやる。
ちり。ああ、あなただけを見つめたいけど、いろんな人に目移りしてしまうの。あれ、ダメな私ねえ、叱ってほんの少し寂しがりなタイプ。え、遊びなのかって聞かれたら涙浮かべ謝るわ。あれ、自分もどっちなのかわからないの。うふふ、そうあなたの前でなら素直になれそうな雰囲気。見とき、あ、天命かも。朝まで抱いてやっちゃう。あれ、桜木町も今日は私に任せてちょうだい。早く抱いてやっちゃう。曽川通りわざと方言で誘ってみたの。出してやっちゃじゃなくて抱いてやっちゃでと息確かめたかった気持ち。愛は時に冗談っぽく。あ、なんかセリフあったっけこれ。お前ら、あ、まだ、お前らかわいいな今夜は、今夜は抱いてやっちゃ。桜木町をここは私がおごってあげる。だらね抱いてやっちゃ。曽川通り富山弁では意味が違うの。出してやっちゃが変わって、抱いてやっちゃになった。思わせぶりでごめん。恋は5回早とちり。わー、終わり。おー、お前らかわいいなーってリカちゃん言ってたわ。じゃあそろそろちょっとこう置いてこよう。やばい、もうダメだ。すいませんね、聞き苦しい声をお聞かせしてしまいましたが、今日の配信はここまでです。またなんか今度はゆかの遊び場配信もできたらいいなって思うので、よかったらまたやるとき見に来てください。普段はねこの帽子です。それでは皆さん、今日もありがとうございました。バイバーイ。皆さん、あの体調管理には気をつけて、不必要な外出は避けてお過ごしください。それじゃあ、長くやい、またモバイルメールも送るのでぜひ返信待ってます。モバの質問コーナー明日の夜やろうかな。じゃね、またね。すいません、お昼時も夕方か、お忙しい時間にありがとうございました。サブロの日、あ、そう、ツイッターでね、サブロの日って言って、あのアイコンとかもなんか作っていただいたみたいで、サブロー喜んでおりました。ありがとう、嬉しかったです。バイバーイ、またねー。